本日は宇都宮市のお客様よりエアコンクリーニングのご注文をいただきました。誠にありがとうございます。本日クリーニングするのはこちら、富士通のエアコンとなっております。こちらのタイプといたしましては、奥行きがございますので、ホコリやカビが発生しやすい構造となっております。同じようなエアコンをお持ちのお客様がいらっしゃいましたら、ぜひ TBI サービスまでご相談ください。それでは今日もきれいにするぞ。